のドライバー様および同乗者のお客様はご一緒の下船となります。それぞれの車に戻られまして下船の準備をお願い申し上げます。なお、お車を止められた場所によりましては下船まで若干お時間がかかる場合がございますのであらかじめご了承ください。また車両後